水星の魔女まとめにモビルスーツ編。この動画は水星の魔女のネタバレを含みます。動画をご覧になる際はご注意ください。今回は現在判明している水星の魔女に登場するモビルスーツの数々を簡単に解説していきたいと思います。水星の魔女におけるモビルスーツ開発企業。水星の魔女では宇宙進出を果たした企業群によって巨大な経済圏が確立されており、特にモビルスーツ開発事業においては有力な企業が国家の枠組みを超えて強力な決定権や力を持ち、経済格差から生じる差別や争いを生み出している。その中でもアドステラ122時点で存在するモビルスーツ製造産業における最大手の巨大複合企業がベネリットグループである。デリング・レンブランを総裁とするベネリットグループは実に157社という大規模な企業群を傘下に置き、その中には御三家と呼ばれるジェターク社、グラスレー社、ペイル社も含まれている。しかしモビルスーツ製造産業界においては最大手のベネリットグループではあるが、他にもモビルスーツ開発に力を入れている企業の存在が示唆されており、地球におけるアーシアンの抗議デモに対して弾圧を行う描写や、グループ内では総裁であるデリング・レンブランに遺恨を残しているものも存在しているなど、グループ内外に敵が多い企業として描かれている。オックスワースコーポレーション。地球に設立されたモビルスーツ開発企業。身体機能拡張技術ガンドを研究する組織バナディース機関を買収し、ガンドをモビルスーツ用に軍事転用させる研究開発を推し進めた企業でもある。本来ガンドは医療技術であるが、モビルスーツの操縦系統に転用したシステムをガンドフォーマットと呼び、これまでのモビルスーツ群をはるかに凌駕する圧倒的な戦闘能力を獲得したガンドフォーマット搭載型モビルスーツはガンドアームと呼ばれ、世界ではそれをガンダムと総称するようになる。その力はスペーシアンとアーシアンのパワーバランスを覆すものとされており、新たな争いの火種を生み出すことになる。オックスワース社の名は水星の魔女の前日譚にあたるプロローグに登場し、表向きはガンドフォーマットが及ぼすパイロットへの悪影響や命の危険をもたらすという理由から、モビルスーツ評議会はガンダムを棄権し、推察ではあるがスペーシアンとアーシアンのパワーバランスを覆され、オックスワース社に覇権を握られるのを嫌ったというのが本来の理由なのかもしれない。モビルスーツ評議会はガンダムを開発するオックスワース社とガンドを研究するバナディース機関に対して全てのガンダム開発の凍結を決定する。ここまでがプロローグでの話ではあるが、その後オックスワース社が本編でどうなっているのかは現在のところ不明。 XGF02 ガンダムルブリス。オックスワースコーポレーションが開発した試作モビルスーツ。前述のガンドフォーマットを搭載したガンドアームの一機であり、バナディース機関の代表カルドナボ曰く、ガンドが目指す未来、人類の可能性を切り開く新たな扉と言われる機体。テストパイロットはエリーの母親エルノラ・サマヤが務めており、プロローグ開始時点では起動すらできない状態にあったが、ガンダムタイプの開発凍結をめぐる渦中においてエリーをパイロットに迎え起動に成功することになる。ガンドビット、通称ガンビットと呼ばれる次世代軍隊遠隔操作兵器システムで制御構成されたコンポガンビットシールドを搭載している。このコンポガンビットシールドから分離した形状の異なる7機のビットをビットステイブと呼称し、各ビットに内蔵されたビームキャノンと姿勢制御用スラスターによって立体的な攻撃と防御を展開したオールレンジ攻撃が可能となる。またルブリスが装備する携行火器レシーバーガンは連射性に優れるビームモードから巨大なビーム刃を形成し、近接格闘専用のビームブレードとして機能するブレイドオン形態の運用も可能になっており、ビットステイブを接続することで高出力ビーム砲ガンビットライフルにバージョンアップさせることができる。さらにビットステイブをバックパックに接続することで機動性を向上させたビットオンフォームへのバージョンアップも可能になっており、機動性だけでなく運動性能の向上も果たしたこの形態は従来のモビルスーツ群をはるかに凌駕する加速と精度を実現。初陣では圧倒的な機動力でドミニコス隊所属の CCP-068 ハイングラを翻弄し、ビットステイブによるオールレンジ攻撃によって3機のハイングラを撃墜するという戦果を挙げている。 XGF01 ガンダムルブリス量産試作モデル。オックス社が製造したガンダムルブリスの量産タイプであり、
モビルスーツ評議会がガンダムを危険視する最大の要因データストームを引き起こすという大きな欠陥を持つ機体でもある。アドステラの時代、太陽系内でも特に月や水星周辺に偏在する鉱物からパーメットと呼ばれる新たな元素が発見される。このパーメットはそれぞれのパーメット間で情報を共有するという性質を持っており、素材や推進剤などに混合させることで様々な革新的な技術の開発が進行していくことになる。バナディース機関が研究していた身体機能拡張技術ガンドもそのうちの一つであり、パーメットを人体に流入させることで宇宙環境で生じる身体機能障害の補助を担う革新的な医療技術として、義肢、擬態、脊髄から血管、心臓などの内臓に至るまでガンドで補うことが可能になるという夢のような医療技術であった。そんなガンドを軍事転用させたものが前述で述べたガンドフォーマットである。オックスワースコーポレーションとバナディース機関は身体の増強補助として使用していたガンドを巨大な機械の塊と人間を接続させるために利用したのである。ところが18メートル級という人体を大きく超えるモビルスーツと人間をリンクさせたことで膨大なパーメット流入によるデータストームがパイロットの肉体に莫大な負荷をもたらし、時には搭乗者の命を奪ってしまうという結果をもたらすことになる。当時のモビルスーツ開発企業グラスレーディフェンスシステムズの幹部であり、アドステラでかつて行われたドローン戦争を経験したデリングルンブランは、兵器はあくまでも人殺しの道具であり、使用者の命を危険にさらすようなものは必要ないとし、乗り手の命すらも奪うガンダムを呪いであると断絶している。そんな魔女の呪いとも言うべき欠陥を持つガンダムルブリス量産試作モデルはバナディース機関のラボに2機存在しており、劇中ではエリーの父ナディムサマヤと研究員の一人ウェンディ・ヨレントがドミニコス隊の襲撃に際して出撃。データストームによるパイロットへの過大な負荷を受けながらもハイングラを圧倒する性能を見せつけている。頭部にはバルカン砲を搭載し、背部にはガンビットを格納した2機の大型ランチャーを装備。このガンビットはエアリアルのものとは違い使い捨てタイプの仕様になっており、遠隔誘導から鉄器に吸着し爆散する仕組みになっている。またまだ本編では登場していないが、ガンダムルブリスウールとガンダムルブリスソーンというルブリスの名を持つ2機のモビルスーツの存在も示唆されており、現在のところ詳しい詳細は不明とされている。しかしプロローグでの戦闘において2機のルブリスは爆散したわけではなく、機能停止した機体として残されたことや最新のオープニング描写などから、この2機のルブリスをデリングレンブランが接収し回収した機体なのではないかと推察される。新生開発公社、水星に拠点を置くベネリットグループ傘下の企業。アドステラ122時点での CEO はプロスペラ・マーキュリーが務めており、創業33年、グループ内ランク D、売上高は157社中151位という成績ながら、取引実績は他社をはるかに上回る実績を上げるなど、未だに謎の多い企業でもある。XVX016 ガンダムエアリアル。新生開発公社が開発した機体で、スレッタ・マーキュリーの愛機としてアスティカシア高等専門学園に持ち込まれたガンドフォーマットを搭載したガンダムの一機。当初は学園にも幼い頃から家族のように過ごしてきたスレッタにもガンダムということは伏せられていたが、物語の進捗とともにプロスペラの口からカテドラルの協約で禁じられたガンドアーム、つまりガンダムであることが明かされる。エアリアルの機体構造は他のモビルスーツと同じく人体に模した関節を電動モーターで駆動させるという従来の規格と同一のものではあるが、最大の特徴はガンドフォーマットを搭載しているにもかかわらず搭乗者にデータストームが発生しないという点にある。その開発経緯は現在のところ不明ではあるが、ガンドフォーマットの理想形完成体とも呼ぶべきガンダムである。エアリアルで稼働しているタスクレベルでは膨大なパーメットの流入によってパイロットは即死レベルであるはずなのだが、完全に制御できている上、駆動系は通常のモビルスーツに比べて非常に有機的であり、まさに人機一体の機体として完成している。フレーム動作の最適化を図ったシステム群に至っては、従来のモビルスーツとは一線を画す仕様で統合されており、地球量のメカニック化2年ヌーノ・カルガン曰く神業レベルに統合されているとのこと。しかし前述の通り一般パイロットでも搭乗可能ではあるが、その機体性能を最大限発揮するためには
スレッタが登場する必要がある。さらにエアリアル自身にまるで意思があるかのような描写がたびたび描かれており、プロローグと本編をつなぐ物語ゆりかごの星ではエアリアル視点で物語が進行し、エラン・ケレスとの決闘ではいつもより聞こえた気がするとスレッタが語っているなど、まだまだ謎の多い期待でもある。プロスペラ曰く、現時点で量産は不可能であり、ガンドフォーマットはデータ蓄積どころか基礎部分さえ分かっていないとのこと。なぜそんなブラックボックス同然の機体を使っているのか、はたまたこの発言自体が虚偽なのか、謎は深まるばかりである。エアリアルの武装は東部バルカン砲に加えて携行火器となるビームライフル、近接格闘専用のビームサーベル、ガンビットで構成された多目的攻防プラットフォームエスカッシャンを装備。このエスカッシャンは11機のビットステイブが合体することで機動砲台として機能する。ビームキャノンやシールドの形成も可能になっている。さらにビットステイブによるオールレンジ攻撃に加えてエアリアルを球体状に包み込むビームバリアのような展開も可能となり、現状その機能は不明ではあるが、敵のガンドフォーマットを無効化する CEK040 ベギルベウのノンキネティックポッドに似た機能も確認されている。またビットステイブを機体各部に接続することでビットオンフォームという形態になり、ビットへの電力供給、推進剤の補給が可能となる。さらにエアリアル本体の機動力、防御力も同時に向上させることが可能となる。シェルユニット、ガンドフォーマット搭載機に搭載されたパイロットと機体間の膨大な情報伝達処理を可能にする制御端末。機体外装各部に搭載されており、ガンビットを起動するなどガンドフォーマットの稼働レベルが一定を超えると発光し、前述のガンダムルブリス系列機や後述する FP/A77 ガンダムファラクトにも搭載されている。物語の初期ではルブリスやルブリス量産試作モデルと同じように発光色がデータストームを彷彿とさせる赤色であった。第9話でのミカエリスとの決闘ではアンチドートによってガンドフォーマットを封じられ中破するまでに追い詰められるが、突如としてシェルユニットが青色に発光。アンチドートに対する対抗機能とも受け取れるこのシステムによってエアリアルのガンドフォーマットがアンチドートをオーバーライド、つまり上書きし、まるで全ての動きを把握するかのような軌道を展開。その姿は後ろにも目をつけるんだで知られる伝説的なエースパイロットアムロレイを彷彿とさせる動きを見せ、対峙したグラスレー寮のパイロット科3年エナオジャズはエアリアルのその姿を気持ち悪いと表現していた。この青い発光色はエリーに浮き出ていたものに酷似しており、この姿を見たプロスペラが涙を流すなど、ファンの間で広がっているネット上での考察が徐々に現実味を帯びてきている。フライトユニット、後述するペイル社製のガンダムファラクトの高機動戦闘に対抗するため、ニカ・ナナウラを中心とする地球寮の生徒たちが開発したエアリアル専用の追加装備。金銭的に厳しいという理由から廃品をもとに開発されているが、推進ユニットとしては非常に完成度は高く、ファラクトの機動力に対抗する性能を発揮してみせた。このフライトユニットは可動アームによってフレキシブルな稼働が可能になっており、機動力と運動性能の向上を果たし、推進ユニット内部にはビームサーベルの収納も可能になっている。ガンプラによる設定ではミラソウル社製となっているが、廃品がミラソウル社製だったのか、地球寮がミラソウル社と何か関わりがあるのかは現在のところ不明。グラスレーディフェンスシステムズ、ベネリットグループ御三家の一社で CEO はサリウス・ゼネリが務めている。プロローグ時点ではデリング・レンブラインもこの企業の幹部の一人であったが、どのような経緯から現在のグループ総裁へと上り詰めたかは不明。グループ内成績ではジェタークヘビーマシーナリー社に次いで2位につけている。 CEK040 ベギルベウ、グラスレー社が本編から21年前に開発した新型モビルスーツ。当時の最新技術がふんだんに採用された高性能機であり、モビルスーツ開発協議会の特殊部隊ドミニコス隊に配備された本機はケナンジ・アベニーの蒸気としてバナディース機関のラボを壊滅させるために投入。対峙したナディムはただの特化型じゃないと叫ぶなど異質な機体性能を有している。その最大の理由は背部に搭載されたパーメット電子対抗装備ノンキネティックポッドを搭載している点にある。この装備はかつて行われたドローン戦争に終止符を打ったとされる兵器の進化系で、
ロックオンした対象を優先軌道から追従し、アンチドートと呼ばれるシステムによってガンドフォーマットのリンクを制圧。ガンダムの名を持つ機体を機能停止させる効果を持っている。両腕部には2連装ビームガンユニットとソードユニットで構成されたベイオネットが装備され、バックパックにはマルチセンサーと一体化した宇宙用特化型のフライトユニットが採用されている。 CCP-068 ハイングラ。グラスレー社が開発した量産型モビルスーツ。本編から21年前に運用されていた機体で、ベギルベウの随伴機としてドミニコス隊で運用されており、ガンダムルブリス量産試作モデルと戦闘を開始するが、機体性能の違いを見せつけられ、あっけなく撃破されてしまう。 CFK029 ミカエリス。グラスレー社が開発した新型モビルスーツ。パイロットはグラスレー社 CEO サリウス・ゼネリの養子で、決闘委員会に属するパイロット科3年シャビク・ゼネリが務める。右腕部には展開射出可能な戦術複合装備ビームブレイサーが搭載されており、左腕部にはビームソードを内蔵した小型シールドが装備されている。最大の特徴は前述のベギルベウで実用化された電子対抗装備ノンキネティックポッドの無線ドローン妨害システムアンチドートの発展型を装備している点にある。 CFP-010 ハインドリ。グラスレー社の量産型モビルスーツ。学園内に配備されたモビルスーツでもあり、所属はグラスレー寮として登録されている。右腕部にはランスとハンドガンが一体化したランタンシールドを装備し、左腕部にはアーム可動式の丸型シールドが搭載されている。ハインドリーシュトルム。前述のハインドリの実戦配備機。近接格闘戦重視のハインドリに対して中距離遠距離専用の武装を装備している。 CEK77 ベギルペンデ。グラスレー社が開発したベギルベウの後継機。地球寮との決闘に際してグラスレー寮のパイロット科5人に配備された機体でもある。大型の蛍光ビーム火器に加えてスライド式のクロスシールドを装備。このクロスシールドにはミカエリスと同じく発展型のアンチドートが搭載されており、ミカエリスを含めた6機の連携攻撃によってエアリアルを中破するまでに追い詰めてみせた。ジェタークヘビーマシーナリー。ベネリットグループ御三家の一社で CEO はビム・ジェタークが務めている。ジェターク一族による運営によって発展してきた企業であり、グループ内成績ではグラスレー社を抜いて1位の成績を収めている。 MD0031 ディランザ。ジェターク社が開発した汎用型モビルスーツ。学園内に配備されたモビルスーツでもあり、所属はジェターク寮として登録されている。その外見通り重量級モビルスーツにふさわしいパワーとホバー推進による高い機動力も併せ持っている。その開発コンセプトは積極的にオプション装備を追加することで戦況に合わせた汎用性を付与させるという設計方針で開発されており、さまざまなバリエーション機を有しているところも特徴となっている。 MD0032G ディランザグエル専用機。ディランザをジェターク社の御曹司でジェターク寮の寮長を務めていたパイロット科3年グエル・ジェターク専用にカスタマイズした使用機。グエルの操縦特性に合わせたカスタマイズと両肩部には大型のスパイクシールドを装備させたことで、より重装甲感を増した外見性能強化が図られている。グエルの意向によって頭部の大型ブレードアンテナと装飾マゼンダ色のカラーリングが施されており、学園内最強を自負する彼の絶対的な自信の表れともいえる機体として完成。武装は収束率の高いビーム刃を先端から形成するオプション近接装備ビームパルチザンに加えて、ディランザ共通のビームトーチ、ビームライフル、胸部の固定式ビーム砲、ビームバルカンが搭載されている。 MD0031L ディランザラウダ専用機。グエルの異母兄弟にあたるラウダニール専用にカスタマイズされた機体。機体のカラーリングはベース機と同色であるが、ラウダの操縦特性に合わせたカスタマイズが施されており、両肩部の大型シールドに加えて曲線型が特徴のブレードアンテナ、専用の大型ヒートアックスを装備している。ディランザソル。ジェターク社が開発したディランザの実戦配備機。背部に自動追尾型のクラスターミサイルを搭載した HC ミサイルランチャーを装備している。 MD0064 ガリル・バルデ。ジェターク社が次世代のドローン兵器技術をモビルスーツに転用し設計開発された第5世代実証機。パイロットはグエルが務め、
エアリアルとの決闘時に投入された。禁忌とされたガンドフォーマットは搭載していないものの、自律行動を行う意思拡張 AI が搭載されたことで、ガンビットと同様に攻防一体の遠隔誘導兵器の使用が可能になっている。この遠隔誘導兵器は攻撃型のイーシュバラと防御型のアンビカーで構成され、いずれも意思拡張 AI に基づいた自律行動を行う。攻撃型のイーシュバラは前腕部の A タイプユニットに内蔵されたビームアンカーとビーム区内、背部に搭載された B タイプユニットとなる2機のビームサーベルの合計4機の優先式ビーム刃によって立体的な攻撃を行い、防御型のアンビカーは両肩部に搭載された大型のドローン防御シールドが立体的な防御によって機体を保護する仕様になっている。この他にもビームアンカーとビーム区内を連結させたビームジャベリン、優先式の電撃内蔵型高速用装備シャクルクロウ、頭部に搭載されたビームバルカン、膝部のニークラッシャーから射出されるマイクロ機雷ペレットマインなど多彩な兵装を装備している。ペイルテクノロジーズ、ベネリットグループ御三家の一社で CEO はニューゲン、カル、ネボラ、ゴルネリの独特な雰囲気と見た目を持つ女性4人が務め、グループ内成績はジェターク社、グラスレー社に次いで3位の成績を収めている。 FP/A77 ガンダムファラクト、ペイルテクノロジーズ社が開発したガンドアームの1機。パイロットは決闘委員会にも所属するパイロット科3年エラン・ケレスが務めていた。エアリアルと同じくガンドフォーマット搭載型ではあるが、ルブリス系列機と同じくデータストームを引き起こすという欠点を克服できていないため、パイロットには強化人士と呼ばれるガンドアームに登場するために身体を改造された人間が必要となる。この強化人士はデータストームに対する耐性の高い人間から選別され、パーメットスコアの高数値を一定量許容・維持が可能となる。エランは強化人士4号と呼ばれており、ファラクトの性能を遺憾なく発揮することができるが、パーメットスコア4による加速を行って際にはデータストームの許容値をオーバーしてしまい、強化人士であるエランにも負荷がかかってしまっていた。背部に搭載されたブラストブースターの採用とガンドフォーマットによる完成制御によって高次元での飛行性能を獲得しており、その機動性・運動性はエアリアルをしのぐ性能を誇るが、ガンビットの制御に関してはエアリアルの方が上のようである。このガンビットは両肩部に2機ずつ計4機の小型ビットを搭載しており、触れたら電気系統を機能停止にする電磁ビームを放射可能となる。また機体前後よりも長大な大型ライフルに加えて、前腕部にはビームサーベルが内蔵、脚部足裏にはビーム砲が搭載されている。スレッタとエアリアルをめぐるガンドアーム疑惑事件の経緯からミオリネが設立した株式会社ガンダム2条とされる予定になっており、今後誰が搭乗者になるのか注目されている。ザ・ウォート、ペイル社が開発したモビルスーツ、所属はペイル寮として登録されている。背部には大型推進ユニットを搭載しており、ペイル社製のモビルスーツらしく単独での飛行能力と高い機動性を持つ機体として完成している。エランが登場した際は3対1の数的不利の決闘であるにもかかわらず、その機動力と運動性で圧倒し勝利している。ザ・ウォートヘビー、ペイル社が開発したザ・ウォートの実戦配備機。オプション装備として肩部にミサイルランチャーとビームキャノンによる重武装化が施され、地球でのデモ制圧のシーンで登場している。ブリオン社、学園内の訓練用モビルスーツなどを開発している企業。 CEO や企業規模は現在のところ不明となっている。 MSJ121 デミトレーナー、ブリオン社が開発した学園内訓練用モビルスーツ。授業、試験などさまざまなカリキュラムで使用されており、頭頂部のブレードアンテナは後頭部に収納されている。デミトレーナーは生徒たちの訓練用モビルスーツとして年次改良を繰り返し行うことで継続して使用されており、外見では見分けがつかない同一タイプであるが、初期タイプと最新タイプでは機体性能に雲泥の差があると言われている。なお第7話でのベネリットグループ主催のインキュベーションパーティーでは、YOASOBIとコラボしたデミトレーナー YOASOBI 機が登場している。 MSJ105cc デミトレーナーチュッチュ専用機。地球寮所属のパイロット科1年チュアチュリーパンランチ専用のカスタム機。他の寮に比べ地球寮は経済的余裕がなく、
新型のモビルスーツを購入できないため、ニカ・ナナウラをはじめとする地球寮メカニック科の生徒たちは、旧式のデミトレーナーをチュチュ専用にカスタマイズするプロジェクトチュチュを画策。こうして誕生した機体がデミトレーナーチュチュ専用機である。加速性能の向上と激しい急加速、急制動を可能にする独自のカスタマイズが施されており、ショートレンジ、ロングレンジに対応した大型ビームライフルによる一撃離脱戦法を出体とする本機は、並のパイロットでは制御すら困難なレベルで完成していると言われている。離脱を出体とする本機のコンセプトは、強気で勝ち気なチュチュにとっては不本意なものであるが、地球寮に勝利をもたらすためには仕方がないと理解を示しているようである。デミ・ギャリソン。ブリオン社が開発したデミシリーズの戦闘特化型モビルスーツ。フロント管理企業などが警備用モビルスーツとして採用しており、デミトレーナーに比べて両肩部や脚部に追加ユニットが装備され、頭部にはロッドアンテナが追加されているのが特徴。第2話でガンドアームではないかと疑念を持たれたエアリアルの回収、高速に3機が登場している。ハンマーフィールド社 TKG328 カペルクー。第1話開始早々にグエルジェタークと決闘を行っていたモビルスーツ。型式番号が卵かけご飯にしか見えないのが特徴。第5社 BTZ48 クリバーリ。第5社製の砲戦仕様モビルスーツ。エラン・ケレスとの決闘で登場したホバー推進機能を持つ機体で、両肩部のキャノン砲と両腕部の砲戦装備が特徴。以上、水星の魔女まとめにモビルスーツ編の動画を終わります。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。